北近江の一戦後、光秀と共に織田に仕官した鹿之助は尼子家を再興するため日々精力的に動いていた。京に身を潜めていた尼子勝久を擁立した鹿之助は各地に散らばっていた尼子家の旧臣を集わせる。戦力を整え主家再興の機が熟したと考えた鹿之助は光秀に協力を仰ぎ、信長に出雲への侵攻を嘆願した。尼子再興運動。毛利への牽制は天下一心にとって有益ならば行くがよい。光秀、鹿之助の援護はお前に任せる。うわ、本当ですか？ありがとうございます。必ず出雲を毛利から取り返して。待て待て待て、話は聞かせてもらったぜ。その戦俺も出る。いいだろ親父。ならん。お前が前線に出たとて枷となるだけだ。なんでだよ、必ず役に立ってみせるって。どうして親父は俺を。なら三月は勝久様の守りに加わってくれ。それなら最前線へ出ることはないはずだ。信長殿、責任は全て俺が取る。三月の意思を尊重してやれないだろうか。好きにせよ。ごめんな二人とも、説得してもらった分必ず役に立つからさ。気にするな。大切な人の役に立ちたいって気持ち俺にもすっごくわかるから、一緒に頑張ろう三月。なるほどな。じゃあ俺も動くとするか。よし、俺の出番だな。鹿之助の力当てにいたそう。城を毛利の手から取り返す。この奇襲作戦必ず成功させるぞ。まずあの花の段を制圧しよう。よし行くぞ。鹿之助の大願を叶えるためにも俺の力余さず振るわねばな。総大将の勝久様をお守りしながら俺の腕を要に毛利を突き崩すぞ。ほんまに続く裏道が毛利に塞がれてるな。それなら壊して突き進むだけだ。頼む、この門を開けてくれぬか。もう毛利は見限った。尼子に下らせてくれ。開門。やってやる。誰ぞ降伏して参ったか。門を開けてやれ。承知してる。開門。
この地は雨子が聖あいつらを倒されちゃ裏道は使えない。何としても守り抜かなきゃな。任さるよ。かかったな。お命頂戴いたす。貴様、はかったな。くそ、ゾリめ、卑怯な手を。敵陣への侵入がこうもたやすいとは。進め、狙うは勝久の首ただ一つぞ。任せろ。まずいな、奴らの進軍、急ぎ阻止せねば。任されよ。分かった。よし、これで裏道を使えるようになるぞ。道は開けた。全軍進め。首洗って待ってろよ、ジェイさん。急げ。急げ。毛利の騎手ならず、暴進とやらも詰めが甘いと見える。なんとか助かったようだ。任せろ。この手恩の戯れにすぎ。二の手を用意せよ。進軍後に後輩を突かれては厄かゆえ、まずは数を減らすといたそう。任されよ。おりゃおりゃ。この程度戦果とは呼べぬゆえ、あらかたうがち抜けたか。各将奮戦しておるな。私も気を引き締めねば。任されよ。以上に震われますね。待ちくたびれたぞ、アマゴの鹿よ。これよりアマゴ狩りを行う。皆一様に震え。開門。この奇襲も読まれてたってのか。本丸の敵を打ち果たす。続けてみよう。我ら突き進むのみぞ。隙を見せた。あいつら鹿之助が危ない。分かった。はい、さっさと倒すぞ。読み通り本丸に気を取られておる。行け、総大将の祝福をあげよ。くそ、任せろ。後ろを突かれたか。
葛下様を守らねえと。よし、なんとか福栄は倒せたな。みんなまだまだ踏ん張ってくぞ。鹿之助があんなに頑張ってるんだ、俺も自分の役目を果たさないと。鹿よ、戦場の獣がお主だけだと思うたか。甘いな、毛利の夫人に隙はない。任されよ。分かった。もはや雨子に合算戸田城は奪えまい。わしらの大手と相なるか。やっぱりこれじゃ毛利には。せめてみんな勝久様を連れて逃げてくれ。俺は残って毛利を食い止める。心配すんな、必ず戻るよ。約束だ。みんな撤退を始めよう。鹿之助の息を無駄にしてはならぬ。勝利条件変更。分かった。敵がいては退却もままならぬ。雨子の殿様に帰ってきてもらいたかったが、オラたちじゃどうにもなんねえか。敵襲か。我らがやられては高影様の策がならん。迎え撃て。案の定、忍びが潜んでおったか。残らず穿たねば。何をする？離せ！俺から逃げられると思ったか？ここは引こうか、アルマイ。任せろ。この程度戦果とは呼べぬゆえ。おお、ありがたい。これで退却できよう。勝久様、この基地を共に脱しましょうぞ。任されよ。隙を見せた。あんた見事な。よし、策を実行に移す。晴れ橋をあげろ。奴らを決して通すなよ。任せろ。父上曰く、私の策がこたびの戦の要だとか。その期待、しっかり応えてみせますよ。もたやすく破られては忍びも肩なしだな。奴ら退路を封じているのか。急ぎ切り伏せねば。そう簡単に通してやる。ほのか、弓兵よ、放て。これでは退却がままならない。急ぎ退路を防ぐ武将を倒さねば。ありがとうございます。どうかこれを受け取ってください。どうだ。長老とはありがたい。これでなんとかしのげそうだ。よう、加勢が欲しいんじゃねえか。力を持て余した忍びがここに一人いるぜ。鹿之助、一
人戦場に残るのか。ならば俺たちもお前の覚悟に応えよう。くそ、俺がもっと頑張ってりゃ鹿之助が苦しむこともなかったのに。忍びたちがやられただと。へえ、なかなかやるじゃないか。ぶがち抜く。生き恥をさらそうとは。任せろ。もはやどうにもならぬか。使える主が違えばこのような事態には皆すまぬ。鹿之助、俺は信じているぞ。少しは落ち着いたか、美月。落ち着けるもんか。俺のせいだ。俺のせいで雨子の人たちも鹿之助も。やっぱり親父の言う通りだったな。俺は結局みんなの足を引っ張ることしか。ならば今から強くなればいい。自らの弱さと向き合える美月ならば必ず強くなれる。光秀さん、なんでそんなに冷静でいられるんだ。鹿之助がこんなことになって辛くないわけないのに。俺は鹿之助を信じている。あいつは約束を果たさずして死ぬような男ではない。だからお前も強くあれ、美月。そのための鍛錬ならば俺はいくらでも力を貸そう。うん、ありがとう光秀さん。報告ご苦労。下がってよい。して何用だ三太夫。おっと、気づかれていましたか。こたびの毛利戦、美月が無事で何よりでしたな。三太夫、お前は独断で助太刀に参じたようだな。俺に気を利かせたつもりか。いや、滅相もございません。俺はただ先達の忍びとして美月の青さが愛しくて。雑談に興じる意図もはない。用がないのであれば下がれ三太夫。おっと、これは失礼。では俺はこれにて。美月のことはこれからも目をかけておきますよ。